まもなく2番乗り場に新山口方面普通列車下関行きが到着いたします。この列車は4両編成で到着いたします。足元の黄色い点字ブロックまで下がってお待ちください。ご乗車ありがとうございました。2番乗り場に停車中の列車は10時28分発普通列車新山口方面下関行きです。